止めます。どうでしょう、耳大丈夫ですか？大丈夫です。はい、それでは、ジョニーですね。はい、ジョニー。はい。それでは、ジョニー役、唐揚げ泥棒。はい。まずですね、ちょっと酔っ払ってる。バーにもうすでに来る前から酔っ払ってるイメージ。はい。酔っ払ってるイメージ。酔っ払ってるイメージ。うんうん、バーに来る前からもうすでに酔っ払ってるイメージでいきましょう。ずいぶん早いですね。ずいぶん早い。はい。いつも酔っ払ってる。へいへい、唐揚げども、イエーイ。すっごくいいです。そうです。はい。豚っぽい声。豚っぽい声。はい。ちょっとこう鼻。ブタックルー、ブタックルー、はい、よろしくお願いしま す。今やられてみていかがでしたか？はい、そうですね、まあほぼ初めてに近かったので、すごくこうその役だったりとか、その自分の言葉じゃないイントネーションとか、まあそういった部分ですごくこう難しさもありましたけれども、非常にこう楽しく指導してもらいながらやらせてもらいました。短い言葉でこう声をの中で感情とかを表現するのってかなり難しいと思うんですけど、はい、収録を臨むにあたって何かこう意識したこととか、はい、なんか役作り的な部分何かありましたら教えていただければ。まあちょっと前編見てないのであれですけど、はい、事前に少しインフォメーションいただいて、うん、自分なりに考えたのと、あとはまあ豚に関してはまあうちにね、ペットのセブン君がいるんで、まあ表情とか鳴き声とか、まあそういうのを少しこう観察しながら少し役に立てれなんか立つことがあればいいかなと思ってちょっと見てましたけど、はい。そうです。今回の急流がアンガーマネージメントを以前受けられてて、はい、それの経験があってからあったこそ声優さん起用されたと思うんですけど、その経緯を最初聞いた時のご感想というか、どういう感じを持たれた？あ、今回のこのアフレコですか？あ、でもすごく話とかを聞いてて、はい、すごく共感できる部分があったっていうのと、うん、まあまあ主人公のこのレッド君もすごくこうまあコミュニケーションがなかなかうまく取れなくて怒りっぽくてとか、うん、でもその中でもこう怒りっていうものをこう上手にですね、こう使いながら学んで、うん、でそれを逆にパワーに変えて仲間たちとこう一緒の目標に向かっていくっていうのは、うん、すごくこう僕もアンガーマネジメントを学んで共感する部分があったので、すごく最初お話をいただいた時は嬉しく思いましたし、ぜひやりたいというふうに思いました。ありがとうございます。皆さんよろしくお願いいたします。はい、今回の声優初挑戦でのアフレコ収録を無事に終えましたら、ご感想一言よろしくお願いします。そうですね、なかなかこうまあ普段経験できることじゃないので、まあ、ただいろんなことにチャレンジするっていう部分ではすごく楽しくやらせてもらいましたし、まあ、難しいことが多かったですけれども非常に勉強になったかなと思います。はい、本作品を皮切りにですね、今後の、まあ、声優活動にもどんどん挑戦していきたいと思われますか？いや基本は受け身なんでまあまあ今の僕の立ち位置としては常にスタメンじゃなくてベンチに座ってるっていうイメージでいるので、来たものはやらせてもらうというスタンスなので、まあ、その時に考えたいと思います。はい、あとハリウッド作品の、まあ、作品の声優ということで、前園さんご自身はサッカーのキャリアですねのように、まあ、演技でもハリウッドでは世界進出、はい、見えてきましたか？いや何にも見えてませんただやっぱりいろんなことにこうチャレンジさせてもらう場をもらえるっていうのはすごく嬉しいですから、さっき言ったようにこうベンチでいつでもこうどんなことにもチャレンジできる準備を、まあ失敗 してもいいからこういろんなことにチャレンジしたいなというふうには思いますけど、はい、あとアンガーマネジメントのファシリテーター資格をお持ちだと思いますが、まあ、本作品の中で主人公のレッド君がアンガーマネジメントを受けるシーンがあるんですが、
こちら前園さんとして主人公のレッド君に教えたいことなどございますか？いやでもレッド君はね、あのそういう自分のあのなんていうか欠点みたいなところを克服していく映画になっているので、あの僕から特にあの言うことはないですけれども、でも逆にあの僕もアンガーマネジメントを学んで、あのまたこうこの映画を見て改めてその怒りっていうものはすごくあの使い方によっては間違うこともあるし、あの上手に使えば自分のそれのパワーにあのつなげられるっていうのをまた改めてあのレッド君から学んだというか、あのそういう映画だったので非常に勉強にまたなりました。はい、ありがとうございました。アンガーマネジメントについてあのもう少し伺いたいんですけれども、改めて学ばれたきっかけっていうのを教えていただきたいんですけれども。はい、まあ、あのお酒の件がありましたから、あのその後に、まあ、自粛期間があってですね、まあ、その間いろいろ、まあ、考えることもありましたし、ただ自分の中でその、まあ、たまたま縁があってそういう話をいただいて、あの、まあ、自分にプラスになることだと思うし、自分のその欠点を本当にこう自分自身で見つめ直すっていう意味ではすごくいい出会いで、まあ、そこからアンガーマネジメントを学んで、まあ本当にこうなんていうんですかね、まあ普段自分がこう生活の中でもすごく上手に役立つことが難しいことじゃなくて、怒りっていうものをうまく上手に付き合ってそれを自分のパワーに変えていくと、そういった部分っていうのは現役の頃スポーツ選手としてはそういうものをうまく出せてたんですけれども、まあ、引退してからなかなかこうコントロールするのは難しかったりする部分もあったんで、また改めてその学んで今すごくこう自分の怒りとかっていうのをなくすっていうか自分でこう診断できるようになったので、そのあたりはすごく学んでよかったかなという点であります。